今日は大腰筋についてちょっと書いてみました。で、ダンスをしている時によく、リーダーさんとかパートナーさんとか先生とかからいろいろ言われることあると思うんですけども、なんかこう足がもっと早く中に入ってきてくださいとか、早く足を出してくださいとかってよく言われることあると思うんですけれども、その足を出すということについてのメカニズムをちょっと話してみたいと思います。で、まずね、この靴を履いてるところを、フットって言ってますね。これフット、ね、で、この下のタイと書いて硬い、ね、そして大腿骨の太ももで大腰筋ってこう一番上に書いてありますけれども、このですね、大腰筋っていうのがちょっとね素晴らしい働きをするんですけれども、足の元です。足ってこう脚っていう足だとすると足の元足の元、味の元ではない、足の元の部分、今は笑うとこですで、この大腰筋っていうのをちょっと見てみたいと思うんですけれども、どこから、ついてるかというと、じゃん、はい、こうなってます。この人はちょっと動く骨格モデルなので、横から見ると背骨がまっすぐっていうありえないことになっているんですけれども、本来はこうちょっと S 字にこう生理的湾曲でカーブしているんですね。だけどちょっとこれはちょっと正面から見てもらいたくてこれを持ってきたんですけども、大腰筋っていうのはね、この椎骨の5、4、3、2、1のちょうどここの凹凸起のところから1個につき1本ちゃんと出てるんですね。ギュギュギュッと出てて、してここ恥骨ですけども、このこう腹のこう肉があって、ここに鼠径靭帯って言ってね、靭帯がこうあるんですよ。その靭帯の中を潜って、この足の小天使っていうこのポコッと出てるところですね、本当はこうなってるんですけども、ここの小天使っていうところに大腰筋っていうのはずっとこうついてるんですよ。っていうことは、足をこう振ったり開いたり上げたりとかってするときに、ここについている大腰筋が胴体と足をつないでいる要の役をしてますから、実はすごく大事なんだっていう話なんですね。これが5つの腰椎のところから出ていて、そして先ほど言ったように鼠径靭帯の中を通って、腸腰筋って言ったら腸骨筋とか小腰筋とかも出てくるんですけど、今日は大腰筋ね。そしたらここのちょうど小天使っていうこの内側のところについていて、よく言う側屈でこうやって1、2とかってするときも、足がクッとこう上がってくるということは、背骨をたわませたときにここの小天使が引っ張られるから足が上がってくるということですよね。で、お年を召してくるとどうしても大腰筋は弱くなってくるんですね。これ MRI でこう腹の部分をパチッとこう切った状態の絵なんですけども、一般の方30代の大腰筋だそうです。で、この赤い丸でくくってるところが大腰筋で、ここが背骨のちょうど脊椎ですね。で、ここの穴開いてるとこが脊椎とかいろいろ通ってるとこですよね。で、こっち背中側でこうなってます。で、脊椎よりもちょっと小さいですね、一般の方ね。これくらいの大腰筋は、30代って若いですけれどもね、こうなってます。で、これはパウエルさん、オリンピック選手ですかね、パウエルさんですね。これ脊椎これすっげえ肥大化してますよね。ね。そしてこっちが朝原さんだそうです。 100m 選手でしたかね。で、これもやっぱりちょっと大きいですけど、パウエルさんなんですかねすごいですよね。これくらいの強い大腰筋を持っていたらバリバリ踊れますっていう、これちょっと興味深い文献ね。これがさっきちょうど骨髄層さんで見たやつの、こう一個一個のところからこうちょっと毛になっていて生えていてバーッと出ていて、これ鼠径靭帯ですね。で、こう潜っていって足のこう小天使についているという、見えますでしょうかね、この大腰筋。ということはさ、足の元でこの腰椎自体は動かなくても、ここの足の元がこういうふうな動きを割いてやってくれると足は広げられますから、足が早く出してくださいとか言った時に、ここの元の部分が動かないと大きく足を出せないっていうことが分かりますね、はい、これは足を大きく開いてちょっと大きめに書いてみたんですけれども、この青い方がバックしていると足は前に出ていますね。要するにこれがこの人にとっては左足だから、
こういう形をとっていると。でこの靴を履いたところがこのグレーのところだとすると、これが前に出るというメカニズムは、これの先である大腰筋は後ろにこう倒れてる感じになってますよね。で今度は逆にこう、こっちの左足さんの方ですかね、あ右足さんですね、右足さんの方は足の靴履いてるところが後ろにありますので、その元の部分は、はい、このように前の方に来てます。ということはここにこういう大腰筋、ちっちゃいですけどこういうのがあった時に、一番最初に動くところが足ではなくって、一番最初に動くところはここの元の部分がこういう動き、わかりますでしょうか、こういう動きです。ここが本当にこんなことになったら大変なことになっちゃうんですけど、なってませんけれども、ここのちょうど椎骨の周りでギューっていう動きになってきます。そうするとですね、胴体がこのくらい本当は薄かったんですけども、この下の肋骨は下肋といって結構自由に広がるんですね。まあご飯食べたら胃がブクッと出るのと同じように、ここは結構自由に広げます。でこの後ろ側にある浮遊肋っていう肋骨に関してはもはやどこにもくっついてないですね。生えてこの辺で終わっていると。なんでかというと結構自由にやっぱり動きたいからなんですよね。でその時に大腰筋がギュッとこういうふうに縦にさばいた時に、この足が前に出た分こちらの元の部分はこう引いてます。でこちら側が前に出た分後ろに来ます。その時にね、このパーツですね、この腰方形筋っていう、こうここにもあのすごい筋肉があるはあるんですけど、その中の部分とこの柱がこういうふうに引き裂くような感覚、何もしてなかったらこうなんですけど、こうなんですけど、せーのみたいな。だとこっちがボワッとこう後ろにグワッと広がりますよね。でこちら側が効いてると、これでね両方のバランスがちゃんと取れるんですよ。でこれはもはや塔で立てるバランスなの。なんでかって言ったら、大腰筋を使うとボディが絶対上に引き上がるんですよ。だからなんか重たい、ボディが落ちてる、もっと引き上げてなんて言われたことが結構あると思うんですけど、そういう人はねこんなところをうーって引き上げても全然お話にならなくって、ここの要するに足の元がここからなんだから、私たちはね段柱からもう足の元だと思って使ってくださいって言ってるんですよ。どうしたって床に対して、まあ、地球の引力に対してどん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 引っ張られていくわけだから、もう安置するためにはすごい上の部分っていう風な感じだから、足の元はもう段柱ぐらいの気持ちでやっていて、段柱ってここね、こうツボなんですけど、ここのとこからこう裂いてるようなイメージになってくると、これで足がすごく長く見えますよね。だけどこの部分がだよ、大腰筋があるこの部分が足を使えなくて、股関節から骨格から足だと思っている人は、同じ動きでもこう、分かりますか、こういうふうにドドってほら、なんかこうこの肋骨が倒れてしまってる、こういうふうになっちゃうね、こういうふうになってしまうと全然大腰筋使えてませんから、足も短くてなんかぐしゅって倒れた感じになってますけど、ここの大腰筋のこの元がしっかりと動いてればこれくらい高い位置にいられるってことなんですね。でこれをトレーニングしていただきたいと思います。はい坊様がこんな風にも使えるこれは何も坊様じゃなくてもいいんですけど、あのいちいち、ね、何かスキーのストック持ってくるのもあれだから、あ坊様にこうよくほら100円ショップで売ってるさ、あの椅子の下に傷つかないようにこうカポってはめるやつあるじゃないですか。これがちょうどいい感じではまったんですよ。でこうやってはめてトンって置くと滑らないしね。でちょうどうちに何本もありますから、こうやって2本持ってさ、でこれがだよ、さっき言ったこれがフットの足でしょ。フットの足のところから、このまあこれはグギグギは関係ないにしたって、ずーっと言ってほらちょうどいいサイズの、もうここから足だからっていう話なんです。なのでこれ同じ格好するとせーのって言った時にこういうほらこう、わかります、ね、こっちは引いてるけどこっちは出してますよね。こんな斜めでこんな格好、ね、だとなんかこれって例えばルンバだとするとこれなんか6、4くらいの割合なんですね。前の足6、後ろ4みたいな、まあ、中間的な感じなんですけども、なんかさここからこの足をよいしょみたいなことを押して前に行こうとするじゃん皆さん。だとするとこっちの足がグッと押すっていうことは、タイヤで言うとこれがフォワード回りになりますよね。だけどこっちフォワードで出ちゃったら次突っ込んでしまうじゃないですか。そうするとちょっとうまいこといかないので、実はこの後ろに今引いててなんか体重が乗ってんだか乗ってねえんだか分かんないこっちの方の足がですよ、いいですか、ジェットコースターみたいにタッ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 って今まっすぐですよね。ここからキャーってたった時
ってこっちの足がブレーキで出てるみたいな感じなんですよ。なのでなんかうちらのこうちゃんにもよくね、質問とかするときにここは6、4なんですっつって、じゃあいつの段階でこの後ろの足がきれいにつま先に遠いインサイドになるんですかって言ったら、それはこっちがこう進んでいくときになるだろうねっていう話をしてたんですよ。で私はちょっとそれを逆に思っていて、後ろの足が追っつけてきれいに足を遠で見せるんだと思ってたのね。だけどそうではなくて、この右足がこうやって越えてって進んでいくときにもはやちゃんと遠いインサイドになってますから、そうするとこの足が畳んできた時もこれはゼロ、体重がゼロの状態でハッと硬いが出てくる。だとこう反対になってますよね。だと今度こちらです。こちらがタッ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 倒れるぞ、いけないよとこう出てくる。次もタッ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 とこっちが倒れるぞって言ってもかかとが上がった時にシュッとこう出てくるっていう、この真ん中から真ん中に行く練習っていうのの実は推進力が後ろにあるサポーティングフットがしてんじゃねえんじゃねえのっていう話なんですね。ね、でこの例えば何でもそうですけど、ボールをこう上にポーンと上げて叩いてポーンってほら打つ時にポーンって上げてはいって打ったらあんまり進まないけど、ポーンって打って後ろからテイクバックしてバショって打ちますよね。こういうとこ、ここでボールに当たるわけですから、なんか人が動く時もですね、ここの場所からですよ、ここの立った場所から3、4とかってやっちゃったら絶対突っ込んでしまうから、もうこの位置がもはやテイクバックになってるわけですよ。テイクバックからここから、ここめっちゃ高いですよね。でダーッと倒れていくっていう、このこれが原動力でこうなってるとしたんだよ。さっき言ったこれが今度なんか棒だけど、これがタイヤ、昔のなんかフランス革命とかの馬車みたいなタイヤだとすると、これがこういうふうに回っていくのが全身のフォーワードですよね。自転車でもこう回っていきますよね。そうするとこちら側がこう回ってたのに対してて、この足が出るこっちの方ですね、こっちは実はバックワードで回ってるという、だからぐわーっといったのにハッとこう反対に止める。なのでこの足が絶対曲がらないんですよ。曲がってグッてこうなんか変に踏み込んで、ワルツとかでも何でも単語でもグッてこうなんか体重がすごい乗ってしまう人いますよね。膝壊すとかってなってる人っていうのは、スリッパをこう突っかけるような感じで足を出さなきゃなんないですよね。例えばこう膝が曲がったとしますね。真ん中から膝が曲げました。でもここは体重がかかってないから曲がったとしても安心ですよね。でここから今度やっぱりこの人がタイヤのようにフォーワードに回っていくときに、せーのーって回ってた時にこっちの足がブレーキで出る時っていうのは絶対に突っかけてるわけなんですよ。で突っかけてスリッパ突っかけたよって言って、じゃあそろそろ進みますかの時に曲がっていくという、こういうメカニズムになってるはずなんだけども、反対に使っちゃうとせーのって言ったら、ほら分かりますか、体重がもう乗ってしまってるから膝が痛めてしまうということと、なんかこう人様のお家に行ってスリッパどうぞお履きくださいって言ったスリッパを上からスリッパを踏み潰すみたいなことになってるんですね。じゃなくてスリッパっていうのはこっちで回したからブレーキでこう突っかけて、そしてこれもついたらすぐにまたこのフォワードの動きが始まりますよね。なんでかって言ったら、自転車に乗るときもさ、一漕ぎしてずっとブーッとバタンなって通る人いませんよね。一漕ぎしたらその分進んでって危ないなと思ったらまた漕ぐじゃないですか。それと同じような動きが、この膝が曲がってようがまっすぐだろうが、このフォワードに行くという、この自分の胴体を進めたくてフォワードに行ってる、そして次がこれが危ないからブレーキできたけどまたフォワードに行く、また危ないからブレーキできたけどまたフォワードにっていう、こういうずっとこういうふうに連綿と動いてる動きが自分のこの胴体という、このちっちゃい胴体ね、ここから足だからね、もはやここからしかないんですよ。それをずっとこう進めていくということになるんですよ。なので車に乗ればタイヤが回ってくれるし、自転車に乗れば漕げばタイヤが回る、うちらはどれがタイヤなのったらここにタイヤがあったよみたいな話で、それがご一緒に回ってたら倒れちゃいますから、必ず動く原動力と反対のブレーキをかける。でこれが後退の時も同じなんですけど、後ろ行く時は立ってる方がバックワードで行きます。両方行っちゃったらやっぱりバーンって倒れちゃいますから、立ってる方がバックワードですね。そしたらバックワードで危ない尻もちつくよって言った時に、今度はこちら側がフォワードに回った状態でこう行くわけだから、トーで出てますよね、ちゃんと。でトーで出てて、そしてこっちがどんどん進むから、トーから後ろ足がボールになって真ん中の中間バランスっていう、得るっていう、これで、これノルディックウォークってよくあるじゃないですか。でクロスカントリーだよね。でその時にこうやって雪が降らない時にさ、なんかこういうふうにカッカッてこう練習でこうやってこうやってこうやってやるみたいなね、後ろもこうやってこうやってやる、
で、まあ、棒様持ってる人はここに滑り止めつけてさ、こうやってやって大きく動く練習をすると、なんか男性とこう組んだ時にここがどうしても太ももからドンってこう、ほらなんかここが断崖絶壁みたいに出てくる人が多くて、足出してくださいとかっていうのが出てこないんですよ。だってこっちが回ってるメカニズムだったら絶対逆だから。だからこっちが出す足はブレーキで硬いから伸びるわけだから、こっちが推進してシューと出てくれば足のところが全然乗ってなくたって、ほら足出してるでしょ相手の中に。こういうふうなね、この足を出すって簡単に言ってるけど、どうやって出すねんっていうところが、実は大腰筋を引き裂く動きにヒントがあったよっていう話です。さようなら。